こんにちは、スイス在住オートバックパーカーのベンネです。メルカリで海外移住資金を貯めた私が教えるメルカリのコツ、今日は上手な値引きの仕方についてです。今は私の外注さんが日本で私の商品をメルカリで販売してくれているんですが、外注さんにはメルカリの販売のコツをみっちり教え込んでいます。そして値下げ交渉はメルカリの醍醐味ですよね。値引きができるからこそフリマアプリなんです。でもこの値引きにはコツがあるんです。でそこを間違えると売れる商品も売れなくなってしまうんですね。メルカリで販売数を上げたい、もしくはこれからメルカリ出品をしたいと考えておられる方はぜひ最後までご覧になってくださいね。プロフィールなどで値引きするのでコメントくださいねと書いているのを見かけたりするんですが、実はこれとっても残念です。私は関西人なのでお得なものは大好きで、セールとか特売なんて文字を見るとついつい引き寄せられてしまうんですが、メルカリに関しては値引きしますと前面に出してお客さんを呼ぶのはいい方法ではないんです。なぜならさっきにも言った通り、メルカリは値引きができるというのが醍醐味で、値引き求めるお客さんっていうのは値引きできますって書いていてもいなくても、その商品が欲しければ値下げ交渉をしてきます。逆に値引き不可と書いておくのも、やはりこのフリマアプリならではの値下げ交渉を楽しむお客さん層を切り捨ててしまうことになります。例えば学校に気になる異性がいたとして、その人に恋人がすでにいたら、それだけで告白しようという気になる人はかなり減りますよね。逆に恋人がいないということは分かっているけど、大々的に恋人募集中と公言している人だとどうでしょうか。誰でもいいのかなという印象だと、それもまたこちらの気持ちは盛り上がらないですよね。では気になる人に恋人はいないと分かっていて、いつ誰に先を越されるか分からないというような状況だとどうでしょう。メルカリの値引き交渉はアプリ上でも人と人とのやり取りです。いつ誰に買われてしまうか分からないという状態で、欲しいと思っている人をうまく引きつけることができるということが売れるポイントになるんですね。大々的に値引きします、値下げ交渉歓迎とか書くよりも、購入意欲をかき立てる書き方をするだけで売れる確率は大幅にアップします。メルカリで売り上げを上げる人は数字を上手に使えている人が多いです。何事も数字を入れることで具体的にイメージさせることができるからなんですね。例えば40リットルのリュックですという商品説明と、このリュックには500ミリリットルのペットボトルが8本から10本入りますと書いてあるのでは、どちらの方が大きさのイメージがしやすいでしょうか。後者の方がイメージしやすいですよね。これが上手な数字の使い方です。では値引き交渉に使える数字マジックとはどのようなものがあるのでしょうか。今日中にコメントをくれた方にお値引きしますというコメントが入っている商品を見かけることがありますが、これちょっと変えるだけでこのコメントを見た人の購入率を変えることができるんです。あなたならどう変えますか？私なら今から本日24時までの限定セール、購入希望コメントを最初にいただいた方1名に500円のお値引きをいたします。大変お買い得ですので、この機会にぜひお買い求めくださいと書きます。今日中という言葉よりも本日24時までという数字で見るとより時間のリミットを感じます。商品は1つしかないので1名にしか値引きができないだろうと思う方もいるかもしれないんですが、そこにあえて1名様という数字を入れることで1名限定というこの特別感が生まれるんですね。そして値引きの金額を500円としっかり入れておくのも大切です。でここを入れておかないと10円なのか100円なのか、コメントを入れたところでどれだけの値引きをしてもらえるのかっていうのが分からないので、コメントがしにくくなりますよね。購入者の行動の流れを一度でも止めないようにするというのがポイントなので、商品説明を書いたら一度自分でこう読んでみて、スムーズに購入ボタンまで持っていけるだけの情報が入っているかというのをチェックしてみるといいですね。うまく値引きをオファーすることでお客さんを引きつける方法というのをご紹介しましたが、一番大切なのは実は最初の値段設定です。購入者からすると値引きっていうのはまあお得で嬉しいことなんですが、出品者からすると利益が減るわけです。少しでも多くの利益を手元に残したいですよね。でそのためには値引きを前提にした値段設定が重要です。
もともと1000円で売るつもりだったのを1500円で売り出し、今日中に買えば1000円にしますよと言うと、購入者からすると500円得した気分になりますが、出品者は売りなかった値段で売れたことになります。ただ注意しないといけないのは、値段が相場より高すぎればお客さんは商品ページを見てくれなくなってしまうので本末転倒です。まずは売りたい商品をメルカリで検索して売り切れで絞り込みましょう。でその時に大体売れている相場の値段と相場より高く売れている値段っていうのを確認します。で値引き前提で価格設定をするときは、この一番高く売れている値段に設定して、で相場までの値引きを想定しておくといいですね。私の公式 LINE ではメルカリ物販をはじめとする在宅ワークに関する有益な情報を無料で配信しております。登録者の方にはメルカリ販売のコツをファイルにしたものを無料プレゼントしておりますので、お気軽にこちらから友達登録してみてくださいね。 YouTube では在宅ワークに関する動画を中心に海外生活や旅に関する動画も配信していきます。チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。またねー。